ローチケチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。池田純也です。鈴木翔吾です。もう今の段階でも本当にすごく素晴らしく面白い作品だということと、皆さんに伝わる何かがあるっていうところは、その本質は変わらないと思うので、その部分を余すことなく、やっぱりご来場くださるお客さんに伝えられるように自分たちも作っていかないとなという思いはありますね。はい。もうあまりにも素晴らしすぎるコメントで僕が言うことになっちゃうんですけど。なんでや。もう本が面白いし、一流のスタッフキャストが集まっているので、もうこれをなんていうんですか、若手二人としては、そうですね、必ず面白いものにしなければいけないという、しなければいけない責務というか、まあワクワクもありつつ、はい、まあ、それがどうにかこう伝わってね、まあ、一人でも多くの人に見ていただけたらすごい嬉しいなと思います。そうですね。はい。結局今のね時代だったりとか、うん、これからの時代というか、人間にこう普遍的に刺さるものというか、持ってなきゃいけないものだったり、逆に感じてもらえるものがいっぱいあるかなと思うので、そうですね、まあ、僕たちは頑張って追求しますけど、お客さんは本当になんか特に構えて、うん、そうですね、見てもらうわけでもなく、まあ、あとはその本質的なところであったりだとか、人間の醜さであったりだとか、うん、逆に言うと素晴らしさであったりだとか、うん、そういうところがその舞台にすることによって描かれているというところなので、なんかあまりこう、なんだろう、私戦争ものはちょっとみたいな人とかもそんなに構えないでほしいなというか、こうゴリ押しじゃなくて、なんかその今回の作品を通して、このなんだろう、自然に感じてもらえるような本というか作品になってると思うので、戦争だからこうとか、今僕たちがこういうのを言ったからってことでもなく、全然始まったら、あ、こんな楽しいけど、そんな思いが芽生えてしまったなっていうぐらい、自然にそういう、なんですかね、印象的に残る作品だと思うので、なんとかそこを感じ取ってほしいな。ベイビーさん、あるいは笑う曲馬団について、11月7日から14日までゼップブルーシアター六本木の方で上演しております。ぜひ皆様お越しください。噛んじゃった、お越しつけた、起こせなくなっちゃう。もう一回。ぜひ皆様お越しください。お待ちしております。お待ちしてます。